右の方はあの腕が動かしにくい、もう上と下も引っかかってますよ。この辛いですね。これはこのままでいかなかったんですか。ああ、もう全然違いますね、これ。ああ、もう全然違いますね。右の方が上で。はい。不思議ですね、なんか。はい、こんにちは。疲労回復センターアカデミー講師の岡村です。この動画では1回の施術でどれくらい患者さんの症状を変化させることができるかにチャレンジしている動画になります。今回の患者さんは3ヶ月前から右の首の肩、この辺りがですね、まあ、痛みというか引っかかる感じがずっとあるということで、なかなかそれが治らないということで来られました。まあ、結果っていうと、もう違和感が完全になくなって、まあ、そこだけじゃなくて、昔から気になってたその足の問題だったりとか、いろんな症状が改善したという形ですね。で、今回もこの整体器具を、道具を使って施術をしたんですけど、まあ、実際道具を使うだけで大体7割ぐらいの体の状態が改善してるかなっていうところがありました。誰でも使えますし、効果が非常に高いものなので、もし興味がある方はお問い合わせください。で、施術モニターを、ね、受けたい方は埼玉と大阪で定期的に撮影してますので、ぜひ概要欄からお申し込みください。それでは動画をご覧ください。はい、じゃあよろしくお願いします。で、今回は肩こりとか首肩のこりということ で、 そうです、ね、3ヶ月前ぐらいから気になってるんですか。はい、右の方ですね。右の方、座ってる時が気になる。どちらかというと座ってる時ですかね。はい、寝てる時とか立ってる時はそんなに。寝てる時、立ってる時はその通りですね。はい、今は座ってて違和感とかあります？左に比べると右の方はっていうのがあるんですよね。はい、今ちょっと首をこう右左とか動かしてもらって、どの動きがなんか突っ張る感じあるとか。首はこっち側の動きですね。まあ、そちら立ち上がった時ですけども、違和感があるというか、はい、今じゃあちょっと上向いてみてください。それも若干詰まってますね。下向いた感じがあって、右左向いてもらっていいですか。そしたら左がやっぱちょっと引っかかってますか。今上も下も引っかかってますよね。ちょっとこっち向いてもらっていいですか。はい、右左、あ、それ引っかかりますね。で、左、やっぱこの辺が引っかかってますね。これが3ヶ月前ぐらいからなかなか取れないっていう。そうですね。あとあれですよね、トライアスロンとか走ったりとかよくされる。走ったり泳いだり。その時もこう違和感がある動きってあります？右の方は腕が動かしにくい。泳ぐ時に。泳ぐ時プロでやってる時。左の方はですね、すんなり、まああまり力入れていけないすんなりいくんですけど、こっちはですね、ちょっと少しこう、なんていうか、意識しないといかないっていう。やりづらい。ちょっとじゃあ、時計だけお預かりしてみますか。はい、この時計が影響することもあるんですよ。そうなんですか。見てみましょうか。じゃあまず可動域からチェックしていきますね。はい、言うと重さがおかしいとかそういうことですか。スマートウォッチって、Bluetooth でつながっているのは電磁波があるんですね。ちょっとその影響多少受けたりとか、人によっては結構受けたりします。そう言われてみると、2年前からアプローチ使われてるんですけど、まあ、なんとなく脂肪がその前とは違うかもしれないですね。あ、全体的にちょっと今肩に力が入っちゃってる状態で別にこう無意識で力入っちゃってる感じ。ちょっとこう体の状態としては今日は良くないかもしれない。全体的に筋肉が緊張してやってる状態。はい、例えば背中とかも押していくと、本当はもっとぐにゃぐにゃ動くはずなんですけど、硬いですよね。特に気になるのがこれ最後のところで詰まり感すごい感じると思うんですね。辛いですね。ちょっと腕で引っかかってるんですけど、右は肩で引っかかってるんですね。この辺で引っかかる感じがあると思うんで、引っかかると、前から上げる動きもちょっとですね、これ辛いと思う。で、左、これは左よりも右の方が顕著に出てて、あ、そうですね。カチッと止まる感じ。そうですね。右足も影響が強そうですね。はい、右足はですね、昔の成長の時も軟骨の影響で膝を曲げにくいっていうのはありますね。はい、もうすぐっとですか。あ、ちょっと目までわかんないですけど、膝が成長痛でここはそれがずっともうちょっとその影響が強いです。上向いたり下向いて首詰まると思うんですね。はい、でここをサポートしてあげてると、ち
ょっと楽じゃないですか、うん、まあ大体中学生の頃とかに、まあ、筋肉のバランスが悪くて、太ももの筋肉が緊張してここの脛骨粗面っていう脛骨を引っ張っちゃって、ここ骨が出っ張ってくるんですけど、うん、出っ張ってます、まあ、組織が傷ついて、そこの影響が多少あるんですね。でこうサポートしてると楽になりますね、うん、で肩も右が結構止まってたと思うんですけど、ちょっと右って上げてもらうんですけど、はい、そこで引っかかると思うんですね、はい、でこれでまた上げて、お後ろまで少し行きます、うん、行きます、楽ですね、うん、この感じでこれサポートすると、あれ？なんで？これがそこのままいかなかったんですね。楽で、うん、まあ、そこも要素の一つ、悪くしてる原因の一つかもしれないので、うん、まあ、ちょっと全体の、歪みを整えたら、はい、もしかしたらそこな自然と治るかもしれないですし、はいはいはい、まあ、それでも残ってくるようだったらそこちょっと見ていきますので、はいはい、これ本当13歳ぐらいで、うん、この影響で何かあったっていうのは、これも膝で引っかかってて、こっち、はい、こっちは足首で引っかかったんですけど、で今ご自身で軽く触れといてで離してもらうと、あれ止まりますね、痛くなりますね、押さえてると、あ、これなんかまだまだいけそうですっていう感じですね。腓骨が動いてるんで、この膝蓋骨っていうパテラっていうんですけど、はい、このお皿、お皿ですね、これの動きがね全然違うんですよ。まあそのオスグッドの時の影響かもしれないですけど、これ、こっちが動かない、こっちこうやって動かない、うん、あ、硬いですね、硬いですね。左は左でベストな状態ではないんですけど、右は結構硬いです、ね、すごい硬いですね、うん、全然動かないです、はいはい、ここはその滑車の役割を果たしてるんですけど、はいはい、これがあまり動けてないので膝の機能が落ちている。僕の足をこう膝を伸ばす感じでゆっくり蹴ってきてもらっていいですか、ね、ぐーっと、はい、左こんな感じで蹴れますね、はい、でこっちちょっと入れづらい感じがありますね、うんうん、ありますあります、筋力が落ちてるんですね、あ、落ちてるんですね、やっぱり、うん、筋繊維がダメージを受けて使えないところがあるんで、その分出力が落ちてるんです。体全体をチェックしていくと、腎臓の疲れから来る体の歪みみたいなものが見受けられたので、毎晩お酒を飲んでということで、そういったものがもしかしたら影響しているかもしれないなというところで、1回だけの施術じゃなくて何回か施術する中で、これそれが毎回出てたら慢性化してるっていうところがわかるんですね。まあ、腎臓が疲れてると、大腰筋っていう筋肉にも力が入りづらくなるので、まあ、この後筋力検査で、まあ、そこが入りづらくなっていて、まあ、ちょっと特殊な生体効果を高める水を飲んでいただくんですけど、すぐ力が入るようになったり、もう体の変化があるところですね。毎回そういう腎臓の疲れとかが見受けられる方には、そういう特殊な水を飲んでいただいたりとか、別のアプローチをしていく中で体全体の回復力をいろんな角度から上げていくようにしています。腎臓に負担がかかっているときは、そこと同じ神経を支配している大腰筋という筋肉が、この機能が落ちちゃうので、この状態キープできます。でこれはね、力入りづらいです。これは筋力が落ちてるというかは神経の問題で起きてる、うん、あ、こっちの方がまだ入りますよね。大丈夫です。こっちも強くやってるとこっちの方がまだ入りますね、うん、耐えられます。でこっちがもう耐えられないです、ね、どんどん落ちてる。今の水飲んだ時に腎臓の塩が取れてる、あ、さっき負担かかってたのがちょっと流れていってるんで、はいはい、さっきよりちゃんと入るでしょ。入ります。生体器具を使って体全体の歪みを調整してます。この生体器具はですね、かなりの効果を出せるアイテムになって、1分ぐらい寝てるだけで体が劇的に改善しています。細胞を損傷している箇所っていうのは、栄養素が届きにくいような環境になってるわけですね。血液の循環が改善することによって、栄養素が細胞が壊れているところに届きやすくなって、で細胞が回復しやすい、治りやすい体環境になってくるということで、まあ、歪みを整えて血液の流れを良くすることで治りやすい環境を作れるということですね。この生体器具はかなり効果が高いので、誰が使っても効果が出るアイテムで、実際現場でもかなり重宝しているアイテムですね。
と右腕は結構使います、かなり疲れてるというか、あの修復できてない感じ。そうですね、右腕はやっぱり、あの輪っか作ってもらっていいですか。はい、でこれキープしてください。力入んなくないですか。入んないですね。入んないですね。こっちどうですか。こっちの方がまだ入りますよね。入りますね、うん、でこれおかしいんでちょっと直しますね。でまた輪っか作ったら、はい、負けないですよね。いやもうこうした瞬間から違いますよね。でそこの問題が取れたんで、この手の張り感が取れてきましたね、うん、手に結構問題がありますね。あの ここら辺に問題あると引っ張られちゃうんですよ。肩の動きにかなり制限がかかるんですね。ちょっと試しにさっき右の肩の動き悪かったんで、はい、こっち綺麗に取りますね。はい、そしたらあの左と比べたら劇的に多分変わると思う。もう一回中指、ああ全然違いますね。全然負けない。握力が上がります、はい、ああ全然違いますね。右の方が動いてます。でも右のそうですね、逆に右の方が動いてるかもしれない。右はまだこっちがちょっと引っかかってますね、うん、であとやっぱちょっとこの辺の広背筋の問題が、あのこうやるときにこっちが引っ張られるんですよ、はいはいはい、これ問題があるとそこがちょっと制限しちゃうんですね。あーそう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 、だから最後のところはちょっとこう引っかかりがあると思うんですけど、はいはい、全然違いますね。負けないですね、はい、表側の筋肉の残ってた問題を取ったので、背面の筋肉の問題を取ってます。整体器具で大体の問題が取れてるんですけど、まだやっぱり残ってる硬さ、まあ、動きの中から広背筋にやはり何か問題がありそうだなと思う。まあ、広背筋だったりとか、あとは臀部、お尻の筋肉とか、もも裏、ふくらはぎ、であとはやっぱ足裏ですね。で足裏が意外と足の動きとかに影響しているので、泳ぐこともされているってことなんですけど、この足裏の問題を調整することで、あのかなりバタ足とかがしやすくなったりしますね。キープしてもらって。負けないですね。あ、だいぶいいな。もう動いてますね。ちょ引っ張った時の感じが若干違うぐらい。これキープしてもらっていいですか。負けますよね。あ、こっちは、うん、腹筋だけで大丈夫ですね。ですね、まあ、やっぱここがちょっとあの傷ついたところあるので、はい、あそこに関しては多分道具使った方が綺麗に治りそうなので、そうするとキープしてもらって、あ、全然違う、もう全然分かんないですね。あまあ、オスグッドで結果的に壊れたところ、ただそれよりもっと前の問題がある、はい、そこが治ればもう膝が悪くなることが なくなってくる、はい、逆に言うと股関節がねじれた状態だとまた膝に負担かかってきます、はい、でこれはまだ硬いじゃないですか。硬いです。こっちの方がまだこう遊びが、ね、うん、こっちも硬いですけど、あ、右の歯の問題ですね。歯ですか。過去の治療とかの影響とか矯正とかなんかいろいろ過去の問題でちょっとその頭蓋骨に、まあ、少しねじれというか歪みというか問題が少し残っているっていう。あと股関節が少し残っているのがこの中殿筋っていうところ、だからこれがあると踏ん張り横に踏ん張りにくいので、この位置キープしてもらっていいですか。やはりこんな感じで力がです、ね、まあ、若干弱いですけど力入ってますね。全然なのでその中殿筋が使えてないですね。走る時も多分右足にこう踏ん張れないというか、走る時にここ痛くなりますよね。こういうのがあるとこうランナー膝とか膝痛くなったりとか、足首に負担かかったりとか、大丈夫ですね。でこれキープしてもらって力がありますこっちのキープできますね。今キープしてもらって安定してますね。伸びる感じがあります、うん、ありますね。首の感じとかどうですか。うん、全然いいです。
これはダイヤルテクニックっていう新しい技術なんですけど、胸骨ですね、胸の前にある骨の付近を調整してます。年齢とともにここの機能っていうのが使えなくなってくる、錆びついてくるみたいなイメージで、まあ、子供の頃はここすごく動いて、ここがその全体の動きのカバーをしてくれてるんですけど、ここは使えないことによってどんどん胸が閉じて開けにくくなるんですね。ここの調整をしてあげることで胸がすごく開いて、まあ、首の動きとか肩の動きとかも改善するので、本当五十肩の方とか肩周り首周りに症状がある方は劇的に改善するテクニックです。これで起き上がっていただいて、で胸がねだいぶ開くで、上向いてみてください。ああ、面白いですね。より肩が動くようになってますので、うん、こういうクロールしてもらうと、そうですね、後ろにこう行くと思うんですね、うん、背泳ぎとかはしやすい。本当ですね。さっきこれも違和感あったんですけど、全然ないですね。じゃあ今日はこんなところで様子見てみます。ありがとうございます。なんで意外とベースの力が、まあ、ただ運動をしてる分、その分血流はいいんですけど、はいはい、おそらく、まあ、お酒毎晩飲まれてるってことなんで、それの影響か、まあ、ちょっと内臓が疲れてるっていう状態が、その体の回復力を下げた結果、その循環が悪くなってるんで、治るべきものが治らずにちょっと長引いてたっていう感じですね。あとはその昔のモスグッドの成長痛のところ、膝の怪我の影響っていうのと、その怪我をする原因だった股関節のねじれの問題とか、あとちょっと歯の問題もあったんですけど、その辺の影響がいろいろあったっていう。そうですね、まあ、でも一番はやっぱりこの足の影響ですね。不思議ですね。なんか今回その患者さんトライアスロンをされている方で、最初に違和感がある動きやってくださいって話をしたら、クロールをするときに右の肩だけちょっとなんか引っかかる感じがあるっていうことなんですけど、まあ、そこの問題ですね、もう結構綺麗に取れてですね、もうかなりびっくりされてたんですけど、まあ、特にですね、症状が出てない方、痛みがない方でも、実は体って劣化していて、本来使える動きができなかったりとか、もっと力が入るものが力が入りにくくなってたりするんですね。まあ、なので、僕もアスリートの方、まあ、日本代表選手とかを施術したりもするんですけど、結構ですね、施術後普段やれなかった動きがこうできるようになったりとか、可動域が上がることで、まあ、かなりパフォーマンスが上がったっていうふうに言っていただけることが多いので、スポーツをされている方とか、もっとパフォーマンスを上げたい方はですね、ぜひ施術を受けられたらいいんじゃないかなと思います。はい。